足がすくんで進まない、君が歩むその道は君が主人公のストーリー、さあ君はどう描く君の幸せってなんだろう、君の喜びってなんだろう、君に今あるのが時間ならばそれを探す旅に出よう。どこへ行くべきかわからず悶えるに言うわ、階段を登らず景色を見ようとするからだ、行く手を阻む不安を強さに変え、には自分を犠牲にする生き方をやめることだ、ぶち壊そう心の壁を、今君の幸せってなんだろう、君の喜びってなんだろう、人の目をこう怖がってじゃ進めない、誰の人生だろう、君はとても優しい人、この優しさにつけ込む悲しい人に心譲らないで、自分を嫌いになってしまうから、されるのを恐れるたびに自信のない心は弱くなって、どうして自分だけがそう嘆いた心の中、悔しくて泣き立てる涙は誰にも見せない、夜ゼロが一になる瞬間、忘れていた感情が再び戻ってくる、本当は顔を伏せていたいわけじゃない、どうしたら見つかるだろう、目の前の選択肢が全てじゃない、知らない世界もある、さあ自分を変えてみよう、見返すくらいの気持ちで行こう、これまで流した涙は無駄じゃない、
優しく強くなれ。君の幸せってなんだろう、君の喜びってなんだろう、君に今あるのが時間ならば探すたびに出よう。果たし出せば始まるさ、君が歩むその道は君が主人公のストーリー。さあ君はどう描く？